どうして僕はこんなところを歩いてるのだろう。答えはもはやあえて問い直すまでもない。僕は死に場所を探しているのだ。ここなら誰も僕を見つけることなどないだろう。誰もが恐れ忌避するという森の奥深く。なのにどうして人がこんなところに。あら、そこの迷い人さん、どうしてこんなところにいらっしゃったのですか。帰り道を教えて差し上げますから、どうぞついてきてください。そして足を踏み入れたのは小さな屋敷。痛いけな少女をあの場所に置き去りにはできない。そばで死ぬわけにもいかないだろう。温かい飲み物をお持ちしますと彼女は告げ、屋敷の奥へとふと聞こえた物音に興味をそそられた僕はこっそりとそばのドアを開いた。そして僕の目に飛び込んだのは、毒をたたえた大釜、蛇のような生き物、一人でに動く魔法陣に呪わしげな書物。まるでこれでは魔女の館じゃないか。気づくのが遅かったな。お前は踏み込んだのだ。邪悪な魔女の住みかへと、愚かにものこのこと。気づけば背後には少女、暗い光をまとい、こちらに向けるその笑みは恐るべき魔女のもの。その目は獲物を目踏みしているかのよう。僕は逃げようとしたものの体が動かない。母が砕け無駄だぞ。俺に足を踏み入れるものの末路など最初から決まりきってるのだから、惨めなのざらしどころ、あるいは骨すら残されず、いずれにせよお前ごときでは逃げられはしないのさ。
では食事を始めるとしようか。そら食台にその身を献上しろ。宴は盛大に行われるがいい。久方ぶりに筆がある食材だ。爪を剥いでやろうか、血を抜き去ってやろうか、舌を研いでやろうか、目をくり抜いてやろうか、自分の愚かさを呪いよ。膝を踊れ踊り狂え、魔女は山に笑いたける。この共通にも愚かな自分をただ責める声。膝打って歌い狂え、魔女は山に笑いかける。また死にたくないなどと情けない声が漏れ出る。光の渦が何かの魔法を解き放つ。その手にかかって僕は最後の時を迎えるのか。僕は目を閉じて完全の苔から目をそらす。せめて最後をどうか苦しまずにと願いながら。とこういうことがあるかもしれないので、お森には近寄るな。でないと次は本当に食われちまうぜ。